皆さんこんにちは。今日は時田スクールの生徒さんをお呼びして、実績者の声を取っていきたいと思います。はい、千代さんよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、じゃあまずはお名前の方からよろしくお願いします。はい、池田千代と申します。はい、ありがとうございます。職業の方もよろしくお願いいたします。はい、小さなサロンの集客の専門家として、講師兼コンサルとして、インスタグラムや公式 LINE を使ったマーケティングを生徒さんたちに教えています。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ご年齢をお聞きしても大丈夫ですか？はい、43歳です。あ、はい、ありがとうございます。時田スクールに入って何ヶ月目で結果が出ましたか？そうですね、もう入ってすぐなんですけど、はい、1ヶ月目で、はい。公式 LINE の人数が月に100人増えるようになりました。おー、すごいですね。4ヶ月目で、月273万円の売り上げと、うんうん。あとはセミナーが満席になったりとか、あと制約率が100%になったりとか、はい、そんな結果すが出てきてます。ごいです。はい、ありがとうございます。じゃあ今のが結果ですね。はい、ありがとうございはい、ます。何を具体的に学ばれましたか？はい、たくさんあるんですけど、はい。その中でも私としては、ファン集客のその本質の部分であったり、ノウハウであったり、はい。あとはライブローンチといって、ライブの中で募集をかけていくような手法であったりとか、うんうん。あとはセミナーの組み立て方とか、うんうんうん。あともうセールス、最強セールスですね、中尾さんの。はい。この辺を伝授していただきました。あ、本当だ。制約率がね、100%になっもう、ちゃった。はい、半端ないですね。本当に素晴らしいですね。学ぶ前の状況を聞いても大丈夫ですか？はい、セミナー募集をしても、なかなか満席にならないっていうようなことがありうんうんました。うん。あとは、LINE の人数なんですけど、月に70人、80人ぐらいまでは増やすことできてたんですけど、100人っていうのはね、なかなかなかったので、初めての経験でした。で、あと、ライブからの募集というのをかけてなかったっていうのが学ぶ前の状況ですね。ああ、ライブで何もセミうん、ナーの募集をかけてなかったんですね。そうですね。ローンチっていうのはかけてなかったですね。学んで変化したことがあれば教えてください。もうライブをやって、で、ライブでローンチをかけて、濃ゆいファンっていうんですかね、すごく好きですって言ってくださるファンがすごくたくさん増えて、で、その中でセミナーに来てくださって、そのままご入学っていうパターンが激増しているっていう感じです。ライブしていく中でファンができて、なんかもう決めてきてくださってた方もいたりとか、うん、なんか LINE でなんか、やっぱ入りますみたいな感じ。なんかもう最初から入る気満々の LINE が来るんですよね。うんうん。千代さんのコンサルを受けたいんですうんうん。けれども、今募集してますかみたいな感じで、うん聞いてきてくださったりとうん。うん。か、することが出てきました。すごいですね。うんやっぱり千うん、代さんの良さがね、全面的にライブでできたんだと思います。スクールの印象を聞いてもいいですか？はい、スクールの印象うんうん。は、まず、七尾さんももちろん素晴らしい先生で、もう大好きで私入学したんだけども、その、ね、七尾さんに惚れ込んできている生徒さんたちのこう集まりといいうん。ますか、本当に集まっている仲間たちもみんな素晴らしい人柄、マインドをお持ちの方で、みんなでね、こう一緒になって頑張ろうっていう、切磋琢磨しようっていうね、そういうスクールだなと思って、簡単に一言で言うと、愛があって空気がいいスクールだと思います。本当になんか全然ピリピリしてないですもんね。そうなんです。ピリピリ感ゼロなんですようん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 ね。うんうん。うんうん。本当です。本当にありがとうございます。はい。私の印象を聞いてもいいですか？はい。七尾さんはもう本当にギブの精神が半端ないです。はい。はい。で、もうご自身も常に学び続けていて、で、それをね、惜しみなく私たちにこう教えてきて、シェアしてくださるので、うんうん。あとはレスポンスがすごく早くて、ちょっと困った時にはすぐにアドバイスをくださるっていう感じ、もうそれがすごいなと思う。ありがとうございます。はい。よいしょ、レスの速さ、本当にここだけはうん。うん。言われます。はい、ありがとうございます。結果を出すために、千代さん的に何かポイントがあれば皆さんに教えてほしいなと思うんですけど。はい。七尾さんと、あと自分自身を信じて、とにかく素直に素早く行動すること。で、決断と行動ができること。あとは最終的にこう諦めないこと。うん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 。うん。いだと思います。や、本当に千代さん、なんか6人のママなのに、どこにそんなに時間があるんだろうと思うくらい、めちゃくちゃ素早く素直に、あの、行動されてるし、なんか本当、いつもどこかにいる。本当にアクティブに動き回ってるけど、ちゃんとその行動も止めないでやってるから、本当に楽しそうだし、うん、素晴らしいです。ありがとうございます。はい、じゃあ、インスタで結果を出す方法っていうところがあれば教えてほしいです。
はい。たくさんノウハウってあると思うんですけども、私が大切だと思うのは、自分を出していくことだなと思っていて、何を買うかよりも誰から買うかっていう時代なので、ポンコツとか自分の黒歴史とかも全て宝物だと思うんですね。で、同業者さんがたくさんいる中で自分をブランディングしていくこと、で、ターゲットをきちんと絞って、この人に届けたいっていう思いでやっていくこと、それから得られる未来を見せていくっていうことですね。このサービスを受けたら自分もこうなれるかもっていうような得たい未来ですよね。そこを見せていくこと。で、あと、分かりやすい表現をする。いろいろ専門用語とか難しい言葉を使わずに、できるだけ優しい言葉で伝えていくっていうことが大切だと思います。いや本当そうですよね。昨日のライブの続きでまた出ちゃうんですけど、本当に千代さんもやっぱりこう自分を前面に出してるから千代さんに教えてほしいっていう風に言う人がすごい増えたと思うし、ね、なんかこう本当に昨日のライブでも言ったように、千代さん、私は千代さんになれないし、千代さんも私になれないし、お互いのいいところを見せて伸ばしていくみたいな、そんなね、本当にそれができたら最高ですよね。はい、あそうですりがとうございね。ます。じゃあなんか現状に迷ってる方に何か一言あればちょっとはい。教えてください。はい。先延ばししても何もいいことはないので、学びたいと思ったら1日でも早く始めた方がいいです。いや本当に私1年半くらい迷って始めた人間なんですよ。だから今思うと本当に早く始めた方がいいって本当に私も今になったら本当に思いますね。結構ね、学ぼうと思ってもちょっと今はタイミングじゃないとかね、言っちゃう方も気持ちめちゃくちゃわかるんですけどね。はい。千代さんが今 LINE 登録すると、4大特典がもらえるんですけども、ゼロコストで予約待ち大人気サロンになる3つの法則と、理想のお客様を引き寄せる、インスタハッシュタグ選定法っていうのと、あなたにお願いしたいと言われる公式 LINE 配信テクニックっていうものになっていて、今こちらにちょっと見えてるのが千代さんの LINE の ID になるんですけども、CHIYOI で、CHIOI ですかね。で、検索してもらうか、概要欄の方に千代さんの LINE の、URL を貼っておくので、ぜひ皆さんもらいに行ってください。はい、今日は千代さんありがとうございました。はい、ありがとうございました。